お前や、お前そこの左膝送り人をしたお前や、ポンクラお前の左膝どうなっとんねん、どこで送っとんねん、気づいてないんけ、ほんまボンクラやろ。お世話になっております、神でございます。え、お世話になっております。あ、はい、お世話になっております、はい、皆さんいつも感謝してます。トシプロのドライバーショット見ていいねを押してください、お願いします。ということで、はい、まあ、ありますよ、トシプロも、はい、ごめん、俺のせいやな、ね、今の完全に。そうですね、ありがとうございます。多分すいません、ということでいつもお世話になっております、神でございます。今夜の動画はね、はい、皆さんのスイングがね、はい、左膝送り人ならへんように、おえぐ、あんな風な感じで、はい、送り人ならへんようにちょっとだけ、ちょっとだけやけどね、ほんま、あの、教えたろうかなと思っておりますのでね。あれ右膝じゃないって思った人いるんじゃない？あ、言い間違いじゃなかったですか？あ、全然言い間違いじゃないですよ、そんな僕バカじゃないですよ、びっくりしました。そんなレフトとライト間違いないですよ。あ、僕そう思ってました。え、マジですか？あれ左、左、あれ左っすよ、左って考えちゃってました。マスコ左っす。とりあえず言うだけ見てから喋りますわ。皆さん思ってたんじゃないですか？えぐっ、おー来て、はい、ということで左膝、はい、何のことか、はい、はい、画像ドーン、そういうことか、はい。なるほど、はい、送っとうやん、送ってますね。え、トップで左膝送ってどないすんねんお前っていう送り人なってますね、はい、あー、なるほど、送ってるでしょ、はい、しっかりと。で、欧米人プロ誰送ったんっていう、いや、ほんとっすね、日本人プロほとんど送ってるでしょ、はい、で、ほとんどのアマチュア送ってるでしょ、はい、送り倒してます、うん、だって、トシプロもめちゃくちゃ送ってたんですよ、昔もうやばいっすよ、ね、あー、ほんとだ、もうこの左膝テイクバックで、はい、左膝送ってトップでこの形になったらもうこれ10じゃないですか、うん、あ、バリショとか早いな。はい、ということで間違いで、言い間違いじゃないところをちょっとここで証明しちゃいました。ほうほうほう、ありがとうございます。分かっていただけましたマスター、はい、本気で間違えてると思ってました。あれと思ってました。え、トチプロ思ってた、あ、なんか聞き間違いかな、なるほどな、そういうことでした。はい、そういうことですよ、確かに。でも送ってる人多いです、まあ、どうせ直したくないですかあれ、はい、だって出さないですか、かっこいいですよね、はい、タイガーのトップとか見てくださいよ、これあれかっこいいです、かっこいいですね、はい、どこ送ったんこれ、うん、送ってません、体重移動するから送んねんで、みんな、あ、まあまあまあ、知ってる、根本的に、なるほど、右股関節に体重乗せてみたいな、アホなみたいなことやっとうから関節の仕組み知らんと、なんでそんなとこ乗せようと思うねんっていう、ほちゃおけっていう、うん、だからボンクラやねん。あ、ごめんなさい、ありがとうございます。あ、すいません、やっぱね、最初のね、こう約 3,4 分かな、はいはいはい、はね、あのファンの人以外も見てるんでね、やっぱここはキャラを出し、全面に出していかないと、ね、はいはい、えぐっ、これね、皆さんこんだけ飛ばそうと思ったらあれ送ったらダメなんですよ、はい、エネルギー使えないんで、うんうんうん、だってあんなね、体重移動して左膝送り移動してね、はい、あのなんや、右足に体重乗せる、はい、どうすんのその次、はい、その次どうしましょう、伸び上がりながらの全開放になるやつっていう、そう、これあれやで、蹴ってないから、ね、なるほど、これ逃がしてるだけやで、これを蹴ってると多いっすもんね、あ、これ多い多い、だって僕レッスン本、僕が持ってるレッスン本あるんですよ、トチプロのデスクの横の本棚に今あると思うけどだあのプロもそうやって言って、そこで蹴れって、あれぐらいめくれてるんですよ、なるほど、蹴れ蹴れ、それがエネルギーになるなるんですか、ならないです、ならないです、関節の仕組みとしてはならないですっていうか、もう普通に考えたら分かることだと思います、まあ確かに、はい、誰があえて蹴んねん不思議やもんね、はい、ぐやべえ、ただあの蹴り方したら根本的にもう整体がないしね、ああ、そうか、だってもう左膝送った時点で整体ないじゃないですか、本当っすね、本当っすね、整体ゼロじゃないですか、ね、はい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 、確かにそれ飛びようないですかね、うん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 、どんなスポーツであったってだって整体ありきですよ、そっか、はい、はい、ゴルフだけそんな違うなんてことはないじゃないですか、うんうん、だって止まってるボールやもん、そうですね、はい、動いてるボールに対しても整体じゃないですか、はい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 、
まあ、生態がわからない人はブラマが買っていただいたらいいと思いますね。必須だから、ね、はい、あれは必須っすよ、はいはい、あれ必須っすよね。あれは必須中の必須ですよ、はい、あれセットで買うべきっすよ、ね、そうですね。手打ちドリルレースとセットで買っていいレベルっすよね、はい、絶対はい、絶対早い方がいいっすよね、はい、みんなわからんからほっといていいかと思ってるんですよ、うんうんうん、大騒ぎけど、はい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 、えぐっえぐっ、だって戦隊なんて言う人おらんもんね、ゴルフ界に。いやー、初めて聞きました。ですよね。岩さんから初めて聞いたっす。知らないですもん。無理っすもん。ボンぐらい、ボンぐらいになるみんな。そら、戦隊語れるスイングしてないですか。そう、そうなんですよ。本人がしないからね。じゃあ、ちなみにね、これがまたね、困ったことが俺できちゃってるよ。いやー、もうね。そう、手打ちドリルやってる人はみんなできるようになるよ。なるほど、はい。確かに知識さえ入れば。そう、知識さえ入れば。ね、うん、だって、まず意識が変わるからね。はいはいはい。で、チェックポイントができるから。うんうん、そうですね。うん、みんなできるようになる、生体できるようになったら飛ぶようになるし、まあそうですね、うん、だって正面インパクトを迎えれば、はい、エネルギーが当然ね、右膝送り人並んで済むし右膝送り人だったら生体どころじゃないですよね。そうですね、はい、エグいなって言ってんのほんまに、はい、すげえな、やるのかっこええな、かっこいいっすわ、かっこええな。でもなんか彼女に言われたよ、は足全然いいですよ。いや、言わへん言わへん、なんかとある指摘があったらしいですね、なんかシルエットに対して指摘がね、それでええみたいな大事なことやな、はい、どういうのって大事だと思う。確かにいいですよね、パートナーがそういう指摘をいただけると ねめちゃくちゃいいことですね、うん、だからそういったんが高め合うことじゃないですか、ちゃんとした人から言ったら指摘しにくいことでも、うんうん、ね、指摘してもらえるっていう、まあ僕やったら嫁から最初の多いっていう入り方、おいおい、はい、そうですの指摘がありました。入った入ったんですよ。前の前にこれ撮影する時の前はまだあのちょうどあの小金持ちのモンブラって言ってる時は出たあれ盛り上がりましたね、はい、あの時ぐらいやったんですけど、はい、あれを嫁が見て、はい、なんか合わないって言われて、なるほどなるほど、何がって言ったら、はい、いやいつもの口調で言うんやって言われていつもの、はい、どう、何がいつもって言ったら、はい、これ作っとうやんって言われて、うちの嫁もこの喋り方なんで、はい、作っとうやんって言われて、はい、それ作るやろって、うん、ちゃうちゃうちゃうって言って、こんな言い方せっかくしてるぐらいやねんから、私に対して言ってるみたいな言い方で言うやんって言ってどういう、もっとどぎついどういうことどういうことって、はい、どれぐらいの喋りをしたらええんって言ったら、はい、だから圧が足りんって言われて圧が足りないですか、言っとくけど半端じゃない圧やでって言われてる私言うこと聞かんかったらやられるんちゃうかって思うぐらいの圧やんって言ってなるほどっていう指摘を指摘が入ったんです、はい、入ったんで、ね、ちょっと今日はちょっと意識しながら喋ってるんですけどねどうですかね、今日は暑く ありましたか、はいはい、かもしれない、確かに確かに、あ、ない、まあ、甘いです、あら、うざ甘い何を知ったん自分さあ一球見てみよう、おいおいそうですか、今のわざとセットスプロマゲタ皆さん分かりますよね、さすがに完璧な流れ、ファンのここまで来たファンの人しか見てないから、はい、もう完璧な流れです、はい、あれを意図的にやれるのがすごいですよあれで俺に突っ込ませるっていうね、はい、もう治ったよな、でもトシプロも送り人、うーん、確かにその影はいくかっこいい、だいぶ治ったよな、ほんまにだいぶ治ったと思う、それは俺ぐらいって言われたらまた違うけど、あ、ちょっとあれはね、なかなか自分でも思うな、いつから俺あんな入らんくなったやろ、でもめっちゃ意識したけどな、最初めっちゃやったで、最初だと俺めっちゃ曲がってたもん、めっちゃ送ってたもん、昔のあの1年目のスイングの時めっちゃ送ってた、それは送るもんやと思った、だってさプロのスイングとか連続写真見たらそうなってるわけよ、そうですね、日本人プロ見たらそうなっちゃってもで、俺あれやんか、何でもそうやけど、うん、あの形から入りたいタイプやからさ、それはあの例えばファッションもな、うん、ボード行くにしろファッションから形から、はい、っていう感じだから、ゴルフスイングもそりゃそうだけど、足はさ特に動かすの得意やねんからさ、ああそうかそうか、はい、マネするやんね、うん、でもだから最初相当やったけど、みんなもだから苦労するのは当たり前と思った方がいいですよ、ああ、まあ、俺で苦労すんねんから、そうですよね、お前らがせえへんわけないけああごめんなさい、いやけど今のはあれ本当そうっすよね、ほんまにほんまに、みんなはそんな簡単になんかいく、み
みんな簡単に結構買われると思って、YouTube あの青い鳥倉庫群で見漁ってるやつで、そうじゃないですか。本当にそうですね。なんかね、一瞬で変わる何かはないかっていうふうに探してるけど、それを求めてる。そんなんあるわけないやんけ。わけはないですよね。そんなんで変わるわけないやんけ。どんなんやねそれって。自分のやってきたスポーツとかで考えたらわからんと思いますよ。ねえ、なんかね、いろいろ温めたら、はい、そんなもの置くことないでしょ。ないやんっていう、そんなんできるわけないやんけって。テレビゲームじゃあるまいしじゃん。それやのにね、それが教えられへんやつが悪いみたいな感じの捉え方するようなボンクラもいるじゃないですか。いますね。えぐ、すげえな、この、はい、羨ましいわちょっとさすがにここまで来ると、ここまで来るとちょっと羨ましいですねでもほんまトップぐらいはみんな直しましょうよ。はい、そうですね。はい、左膝の送り人とかダサいですよ、うんうんうん、だってトップがもう怪我するもん、これ。ああ、なるほど。怪我するトップやもん、嫌、うんうん、やわこれ、うん、そろそろ締めてもらっていいですか。ドライバーで締めるんですね。いいな、ドライバー自信があるっていいな。かっこいい、さすがとっさん。かっこいい、ほんまに。もういっちゃん自信ないよ。いや、どうやろうな。3番打ったのが自信ないかもしれないけど。あれ、めっちゃ難しい、比べたところ。えぐっ。ということで、今夜の動画はトシプロのドライバーショットと3番アイアン、5番アイアンショットをご覧いただきながら、皆さんのね、スイングが左膝送り人にならへんように、それはね、あのならへんような関節の仕組み、テイクバックの方法なんてものはブログマガジンの方で、レッスンさせていただいておりますので、はい、もし興味あるって方、直したいわ、やっぱこれダサいんやわって気づいた方はね、知識入れないとまず直らないんで、はい、はい、ブログマガジン何かしら手に取っていただいて、スイングを大きく変化進化させてみてくださいってことで、WGS はチャンネル登録者数を100万人目指して頑張っております。お力でよろしくお願いいたします。ビッグチャンネル目指せ、ビッグチャンネル高評価、いいねの方忘れずに押していただいて、またコメントの方も僕ね、あの皆さんも自分の左膝送り道やった頃なんか思い出していただいて、僕に今から1年で確実にここを直すみたいな宣言してもらったら、神に宣言したら治りますよ、はい、ということでコメントたくさんお待ちしております。過去アンチコメントのタメ口以外っていうか、まあここまで見てへんやろけどね、もうまあ書いてきたらそこブロックやけど、はい、ということで今夜の動画も長い時間お付き合いいただきありがとうございました。感謝しています。それでは失礼いたします。